皆さん、こんにちは。ロック204チャンネルです。本日は、ノートブック LM を用いて音声データを検査表に記入する方法についてご紹介します。まず、ノートブック LM とは何か、簡単にご説明します。ノートブック LM は、Google が開発した AI ノートツールです。PDF、ウェブサイト、YouTube 動画、音声ファイル、Google ドキュメント、Google スライドなど、皆さんがアップロードした様々な資料をもとに、情報を整理し、要約し、そして新しいアイデアや洞察を引き出すことを目的としています。詳細は、こちらの URL からご確認ください。ノートブック LM には、いくつかの特徴があります。ソースベースの AI、従来のチャットボットとは異なり、皆さんが提供する情報源に基づいて応答を生成するため、信頼性の高い情報整理と、元の資料への参照が可能です。自動要約、質問応答、長文の資料を自動で要約したり、資料の内容に関する質問に答えることができます。出典提示、生成された応答の元となる資料の箇所を明示してくれるので、情報の信頼性を確認しやすいです。オーディオオーバービュー音声概要、アップロードした資料の内容を AI がポッドキャストのような対話形式の音声で要約してくれる機能です。移動中や作業中でも資料の内容を理解するのに役立ち、日本語を含む50以上の言語に対応しています。多機能、要約だけでなく、マインドマップの作成や、ソース内検索機能なども備わっています。プライバシー、ユーザーの個人データは、ノートブック LM のトレーニングには使用されませんので、安心してご利用いただけます。次に、ノートブック LM のソースの登録から利用までの大まかな流れをご説明します。まず、プロジェクト作成を行います。次に、ソース登録です。Google ドキュメント、PDF、ウェブサイト URL、YouTube URL、音声ファイルなど、様々な形式のデータを登録できます。ソースを登録すると、ソース処理インデックス作成が行われます。最後に、ノートブック利用です。Q&A、要約、ノート作成、オーディオオーバービューなど、様々な機能を使って情報を活用していきます。具体的な使用の流れを見ていきましょう。まずはノートブック LM のウェブサイトにアクセスし、新規のプロジェクトを作成します。画面にあるように、新規作成をクリックして進めてください。プロジェクトを作成したら、次に、ソースの追加画面で、登録したいソースの種類を選択し、データを追加します。Google ドライブからのインポートや、ファイルをアップロードすることも可能です。ソースを追加すると、左側のソース画面にデータ名が表示されます。この例では、YouTube のコンテンツが追加されていますね。このように、追加されたソースが一覧で確認できます。ソースが追加されたら、プロンプト入力欄に質問を行います。質問を入力すると、AI がソースの内容に基づいて結果を生成し、表示してくれます。今回ご紹介する、評価表記入プロジェクトに必要なデータについてご説明します。一つ目は、バーサルインデックスという評価表です。これはリハビリテーションの検査で使用され、患者さんの日常生活動作を検査するものです。次に、検査時に録音した音声データです。そして、文字起こし注意事項。これは文字起こしを行う際に誤りやすい言葉をメモとしてまとめたものです。最後に、質問内容です。あらかじめ質問内容をメモとして保存しておくと便利です。バーサルインデックスは、患者さんの日常生活動作能力を評価するための表です。元のデータは Excel で作成し PDF として保存したものを使用します。評価表だけでなく、得点との対照表もシートに記入しておき、AI に得点を記入してもらう際に参照します。この表は PDF として保存しノートブック LM に取り込みます。検査時の記録は音声ファイルとして保存します。検査内容をスマートフォンで録音し、Google ドライブにアップロードするか、USB ケーブルで PC に取り込みます。そのデータをノートブック LM のソースとして追加します。文字起こしを行う際の注意事項もソースとして追加します。これは、文字起こしで誤りやすい言葉があった場合に備えて、正しい用語と間違えやすい言葉の対照表を作成しておくものです。
これにより、AI がより正確な結果を出力できるようになります。質問内容は、メモとして保存しておくことをお勧めします。分析の手順をこのように書いておくと、自分の思うような出力を得やすくなります。この内容をコピーしてプロンプトに貼り付けることで、毎回の手間を削減できます。こちらはノートブック LM からの出力結果の例です。最初に検査タイトル、患者氏名、検査年月日、そして評価表が出力され、最後に結論がまとめられます。表の記入は、文字起こしの内容を評価基準に沿って得点が記入され、各項目の要約が備考欄に記入されます。文字起こしの内容も出力されるため、もし記入内容に誤りがあった場合でも修正が可能です。今回は、ノートブック LM を用いて音声データを検査表に記入する方法を紹介します。使用例として、バーサルインデックスと言われる日常生活動作の評価表を用いて説明します。この表は Excel で作成しそれを PDF 出力したものです。この表には、上に患者氏名、検査年月日、そして記入する評価表、その下に得点と評価基準の対象表を書いています。ノートブック LM にアップロードするデータとしては、先ほどのバーサルインデックスの検査表の PDF データ、次に検査時の音声データ、そして文字起こし注意事項をソースとして追加しておきます。文字起こし注意事項は、メモ帳で作成したデータを追加したものです。これは文字起こしをするときに誤りやすい言葉を正誤表として記入しておきます。例えば、正しくは解除なのに解除と文字起こしされたり、解除を妖怪と解除と文字起こしするなどの正誤表を準備しておくと、後の出力時に正しい結果が反映されます。これらのデータソースの追加は、ソースの下の追加ボタンをクリックします。この画面でソースを中央の枠にドラッグ&ドロップするか、テキストの貼り付けは、コピーしたテキストのボタンをクリックしてアップロードします。以降このフォーマットを使用して、音声ファイルを置き換えるだけでバーサルインデックスの表の書き込み処理を行います。次に質問内容、プロンプトですが、あらかじめメモとして用意しておきます。それをコピーして、入力欄に貼り付け実行します。するとメモに書いた要領で出力されます。まず、文字起こしの内容。次にタイトル、患者氏名、検査年月日。そしてバーサルインデックスの検査表。ここには評価基準に対応する点と備考が記入されています。最後に結論として全体の評価要約が表示されます。このようにノートブック LM を用いると、音声データを追加するだけで、定型的な検査表への記入を効率化することができます。